はい、始まりました、萌えだらチャンネル。じゃあ次はベストゲームでいいですか。ああ、行こうよ。これベストゲームって1試合でしょ。1試合でいいです。はい、これドラゴンズに限る。どこでもいいです。いや、っていうかさ、俺のベストゲーム1試合って言われても、俺一応3000試合あるから3000分の1ってなかなかできないぜ。まあ横浜で1試合、ドラゴンズで1試合っていう風になると、まず横浜だとね、笹岡さんから逆転サヨナラスリーランを打ったことあるの。カープ戦ですか。うん、スタジアムでシュート狙って、笹岡さんがもうさよ、あれですか、抑えしてるんですか。もう抑え専門になってる時にもう大はしゃぎして、もうあの時 の、 あの自分の興奮のこの収め方がわからないみたいな、もうずっと興奮したままヒーローインタビューが始まったの。いろいろ聞かれてんだけど、もう別に何言ってるか自分でも興奮しててわからないぐらい興奮してるわけ。もう挙句の果てにはヒーローインタビュー終わりっつって自分で聞いてる。それ面白いですね。書いちゃった。そんな人いないですよね。でドラゴンズは2011年 の、 あの名古屋ドームでのサヨナラかな、イースンヨップから初球のインサイドのシュートをどん詰まりでレフト前打って、荒木がホームに帰ってきてサヨナラ。ああ、はいはいはい、あのヘッドスライディング。そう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 、あの時のヒーローインタビューも、うん、多分谷繁さん、すいません興奮しててとか何か言ってた、はい、あれもね、イースンヨップ俺全然打てなかったの。もう大嫌いなピッチャーで。イメチャンイです。イムチャインよ。イースンヨップはイムチャインよ。イムチャインよ。横投げですね、はいはいはい、韓国の、うん、ありましたね。あの時ね、レフトが飯原さん。あ、そう、はい、ゴロ投げた、ね、はい、に緊張してる。めちゃくちゃ全身だと思う。ショートの後ろにいるんじゃないかって回したレフトで、うん、まあ いっぱいあるよ、他にもね、まあ、いっぱいあるけども、この試合やっぱり僕はですね、出だしの頃2008年なんですけど、うん、クライマックスで第3戦僕投げたんですよ、うん、でタイロン・ウッズが9回に藤川さんからホームラン打ったの覚えてないですか。甲子園で、当時は京セラ、大阪ドーム、ね、京セラか、はいはいはい、頭川上さん、うん、2戦目チェン、うん、で僕山本さんだと思ったんで3つ目が、じゃあ前日に負けたらお前って言われて、うん、マジかと思うじゃないですか、うん、まだペーペーだし、うん、なんとか8回無失点抑えれて、うん、僕あの試合で何かやっていけるかなっていう一つの自信になったんですよ、タイガースってそれなりに強いチームじゃないですか、まあね、うん、いやそれをこの1勝1敗っていう、まあ、崖っぷちの中で、うん、でアウェーじゃないですか、まあ、甲子園ではないんですけども、うん、あ、ということは2008年って3位か。3位です。あ、そういうことね、はい、その試合が僕の中ですごくベストゲームというか、うん、自分のね、はい、キャッチャー谷繁さんなんですけど、はい、そうですね。まあそうでしょうね。2008年だったら俺だろうね。はいはい、じゃあ俺ね、よしみの試合ってもうとにかくあの初先発の試合の印象が ものすごい強くて、はい、それが頭から離れないんだよね。もうとにかく低めを一生懸命投げさせて、なんとかこうね、こう横浜のバッターを抑えていきながら、はい、で、まあ俺はよしみが生きる道としてはもうこのこれがやっぱ原点だっていうところなのよ。はい、覚えてますそれ、うん、あれなのよ。でそこからそういうものを守りながらね、ずっとこうやってくれたからさ、やっぱあの1試合っていうのは吉見と俺の中では、俺はものすごい印象に残ってる試合なの、うん、あれが2006年なんですけどね、うん、2007年のキャンプにお前の生きる道はこれだっていうのを言っていただいたんですよ、うんうん、でも当時は川上さんがいて、まあ、中田健一さん、朝倉さん、まあもう剛腕というか、うん、パワーピッチャーだったじゃないですか、まあね、一応ね、はい。で、いやでもやっぱ速いボール投げたいっていうのはピッチャーの中にあるので、あ、まあ、頭の中で聞いてはいるんですけど、いやでもやっぱ速いボール投げたいと思ったんですね。でも抑えられないバッターはもうどうしても抑えられないなって自分の中で思い出したんですよ、うん、その僕ぐらいのレベルのスピードだと、うん、でその時に谷繁さんにキャンプで言われた言葉っていうのが僕覚えてたのが本当運良かったなと思って、多分それを覚えてなかったら多分すぐ終わってたと思いますし、でもそうやって言っていただいたことが残ってたので、なんとかできたんじゃないかなと思ったので、あれには感謝してます。あの正直コントロールのいいピッチャーってみんなね、多分周りから見るとさ、楽でいいでしょうとか言われるのよ、うん、いや一番気使うの、一番神経使うの、コントロールのいいピッチャーって。
いつも疲れぐったりしてたよね終わったら僕以上にぐったりしてたよね。あの頭を使うと疲れるのよ。それは僕あの谷繁さんと最初ずっと組んでいてもやっぱりよくわからない時もあったんですよ、うん、なんでこのボール来るのかなとか、うん、である程度投げていく中でなんとなく読めるというかこれとこれかなみたいな感じでこう、うん、分かってくるじゃないですか、うんまあ、その形がある中で小田さんとか小山さんとか組むと全然違うんで、うん、自分の形で投げたいじゃないですか、うん、スタイルで小田さん小田さんのスタイルあるかもしれないですけどやっぱりこっちはこう投げたいああ投げたいと思って谷繁さんと組んでる以上にやっぱり数ーパ頭使うんですよ、うん、投げ終わった後の疲れ方は、うん、もう半端なかったですぐったりくるんです、はい、体が疲れてるというか頭が疲れてるっていうのが分かります。だから俺なんかあの試合中もさ7回頭が使ってる試合って7回ぐらいには俺あくびしてたもんなんか、はい、の生あくびみたいなのが出るんで、はいはい、まあ試合中にあくびしたら大体僕はやられるパターンですよねあくびと、うん、トイレ行くと、うん、完全に集中力切れてる時です。僕の場合は あと藤井さんに声かけられると必ず手が取られるっていうあれ陰血なんだあれって言っちゃダメだ藤井陰血だ、まあ、本当にそうなんですよ。その藤井さんに、うん、ナイスピッチングとか、うん、なんかの表紙でこう話しかけられると必ず点を取られるっていうのに途中で気づいたんですよ、うん、言ったのそれ。いや言ってないです。言った方が良かったんだよ。本当藤井さんとすれ違わないように、うん、試合で投げてもそっちの神経も使いながらいやでもロッカー近かったじゃん。そうなんです。ロッカー近かったんでロッカー戻っていたら僕行かないようにしたんですよ。着替えに行ってもうわいるわと思ったら、うん、あのサロンに行ってサロンでまあ水とか何か飲んだり、でも時々、ね、スイングルームとかいるんで、うん、すれ違う時もあるじゃないですか、うん、で頑張れって言われたらやってもうたと思ってこれ僕誰かが言ってたんですよ。いや言った方がいいよ、はい、必ず取られるんですよ。もう今からちょっと責任取れって藤井に一番悔しかった試合みたいなのってありますか？僕はですね、うん、僕2010年の日本シリーズは僕で、ま、勘違いかもしれないですけど僕で負けたと思ってるんですよ。僕全部やらかしてるんで。2010年ロッテの試合です、うん、頭投げて打たれて、うん、で調子が悪すぎて、うん、本来なら自分の番なのに飛ばされて、うん、チェンが行って、うん、で最後投げたんです7戦目でまた打たれて、うん、で負けたんですけど、ねはい、まあ、あの時はもう第7戦目はみんなクタクタだったよ延長までしたあんな寒いところで延長3試合だからあの名古屋ドームでね、はい、当時、はい、あ俺ね一つ今ふと思い出したんだけど退場になった試合俺ね唯一1回しか退場になってないの横浜戦で審判になんかそうそう、ね、ちょっとしたんで、はいはい、ありましたね。そう、はい、まあ兼任になってで勝ってたのよその試合、はい、1点差2点差で2アウトランナー1、2塁かなんかで右中間に打たれて1塁ランナーがホーム帰ってきて、はい、ちょっとだけそれたんだけど俺もうバッとベースの前にミット持ってって、はいはいはい、もう俺は絶対もうベースの前にミット入れたっていうあれがあったから、はい、もうアウトだと思ったのよしと思ったらセーフとかって言われて、おいちょっと待てよっつって、で、おいおいちょっと待てってちょっとで、はい、もうしてましたしこれぐらい、はい、このアクリル板が倒れないぐらい、それで退場だよ、はい、あれはちょっと悔しかったね。結局逆転されて負けたのかな。まあ、そんなね、いろんな思い出がありますよ。まあ、ちょっといつか1試合目から3021試合までよしめてやってみる俺。俺がどれぐらい覚えてるかその試合。あのチャートを書いてたって言ったじゃないですか、うんうん、その終わった後、うん、あれって本当にやってたんですか？やってたよ。もう俺は見ずにその大家さんが向こうまあその俺に見えないようにチャートを持って、はい、俺が1球目から全部言っていく。それって最初からできたわけじゃない？できるわけないですよね、うん、それはもう、まあ、毎日の継続して継続で できるようになった。じゃあなぜ覚えるのがいいか、あ、覚えなきゃいけないかっていうふうに思うと思うのね。普通知らない野球知らない人って同じ場面じゃないんだけども同じようなシチュエーションって絶対あるわけじゃん、うん、 で、ね、はい、でその時にどういう攻めをしててその時に打たれた抑えたっていうのが瞬時にやっぱり頭の中に浮かんでこなきゃいけないわけよ、はいはい、だそのために覚えなきゃいけない、うん、すごいっすね。やればできる。俺でできたんだ。いやいやいや俺ができたんだ。いやいやいや、みんなできる。